るじゃないか。ほら、じゃけ秘密基地。トイレ。あんた虫除けしとかんと刺される。ついとるわ、味噌の味ついとる。一人ちょっと虫出そうや。はい。じゃーん。ご飯入れて食べる。いらんが？道変えずに？足変えずに。全然映えん。餅みたいな。
こういう感じ。だからこうやってケンケンするやじき。店の味。うん。カレー。デリシャス。Delicious。管理人オーラッツに。ねえ、どうしてこれ使ったらダメ？ねえ、見て、黒押しさっきまであったよ。ドラム缶風呂です。サービ風呂？できた。だできちゃったから持ってきて。から使う時だけ開けるんだよ。多分。あ、次ここら辺にあるんでか。これがね。ママ、ちょっと。ぜひここに来ておる。すごい。この建物全部。レッツゴー。
間かかると思う。チョキがやったら1年間1日でできるけどめっちゃ下手。グーチョキ。